はい、マジックファニーです。今日はですね、商品レビューを、いたします。商品名はですね ESP テレパシーカード。現象はですね、投資をする当てるっていうマジックなんですけど、メンタルマジックの、ジャンルになります。中にはですね、説明書と、日本語の説明書が一つ、それから英語の説明書、それから商品が、袋が5枚と、ESP マークの書かれた袋が5枚ですね、5枚、それと ESP カード、星、四角、波、プラス、丸、この5枚が入っております。現象はですね、袋の中にとりあえずこれ全部入れまして、お客様に1枚だけこう裏向きにするように指示をするわけなんですけど、最初はですね、私はもういつも演技するときは少しだけ出した状態で、5枚全部、入れております。こんな感じですね、少し見えるようにしてですね。で、5枚の封筒と、ESP マークの書かれた紙がありますということをお客さんに話して、お客さんにお願いします。どうお願いするかというと、1枚だけを裏向きにしてくださいと。で、裏向きにし終わったら中に全部入れていただいて、封をして、で、まとめて混ぜてテーブルの上に置いてくださいと。その状態で、マジシャンは、その状態の時はマジシャンは後ろを向いてます。で、お客様が準備ができたら、前を向き、それどれが裏向きになっているか当てると、本当に触っただけで当てるようになっている、いいネタでして、私も大好きなネタです。で、結構マジック1回しか現象を見せないというルールありますけども、この当てる現象にはですね、何度か続けて演じることができます。ただね、何度か演じてるうちに、いたずらをしてですね、2枚返されたり3枚返したり、ひどい時になると5枚ぐらい返す方もいらっしゃいます、実際ですね。ただこの商品は5枚返されたら全てのカード返したかどうかが分かるので、その点ではいたずらされにくい便利な、いい商品だと私は思います。本当に昔からある商品なんですけど、メンタルものとしては本当に優れている商品じゃないかと思います。それからですね、説明書には書かれていないんですけども、実際裏向きにしたやつを当てるだけなんですけども、これはマークもですね、当てるっていうやり方がちょっとありますので、興味がある方はお店で聞いていただくと、そのやり方を、私がレクチャーいたします。今日はですね、ESP テレパシーカードの、レビューでした。